はい、本日からはですね、前回のリトルナイトメアと少し似てるんですけども、インサイドっていうゲームをやっていきたいと思います。完全初見です。よろしくお願いします。ポチ。ナイトメアよりは怖くないと思うんですよね、多分。で、ジャンプ、あと掴むっていうモーションがあるんですけど、これどうすんの？これね、奥行きないんですよね、ほぼ。なので、こういうことか。これは奥行き大丈夫、落下死しない。優しさシステムやな。何で死ぬんやろ、そもそも。はあ、はあ、はあ。なんじゃ。トラック、急げ、トラック急げ。俺も乗るんや。え、どういうこと？え、あれ乗らんとあかんのじゃん。ていうか奥行けないんだけど。ダッシュってできないのかな？ダッシュってないよね。人がいる。もしかし、おっと！スニーキングミッション？怖い怖い。なんか仮面つけてるんやけど、あの人たち。スニーキングやな、これは。はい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 。これは初めての掴むモーションか？お、掴むモーション。で、足場作るんかな？え、めっちゃおるやん。大丈夫か？大丈夫やった。ワンコ嫌やな。大丈夫か？こうひたすら進んでいきゃいい感じかな。これは積んだ？積んだか？ここからこうか？いや違うな。ジャンプして掴む。こっからバックダッシュ。あれ？二段ジャンプ？違うな。なんだろう。なんか早速積みポイント、これ持ってくんのかな。引かれる。こうか。いけたいけた。さあさあさあ、ひゃー。おお、おっちょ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 い。これ向こう向いてる間に行くんか。あんま関係ない。ガバガバやな。あ、見つかった見つかった。嘘嘘嘘嘘です。ガバガバとか嘘でした。ごめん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 って。怖ー。なん
かん、舐めてた、ちょっとインサイドごめん。これはどうしたらいいんかな。もう行くよ、戻れない。歩きます。今んとこ何もないね。これ前後の移動がないからさ。え、ちょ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 、今見つかってる。ちょ、嘘やろ射殺されたんやけど。え、そういうゲームなん？逃げるとかそういう選択肢はないのか。車来るまで、じゃあここでこれしゃがまれへんの？しゃがまれへん。え、しゃがまれへん。スニークできひん。でどうすんのこれ。戻るとやられるから行き切った方がいいんか。これビビったら負けみたいな、そういう感じ。そういうことか、そういうことか。どや、あそこでビビって下がると射殺か。なかなか、ん？扉の音が聞こえた。バターンって。え、これ行けってこと？見つかるで、こんな。あ、え？え？見つかるって。そっと行くのかな？されたんだが、もうこれダッシュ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 しかない。でここで俺がひっくり返りそうになったから、こうこうや。でもう一個車を、うちょ嘘やろせちがれ。あのなんやろ、キャンピングカーみたいなところでなんかすんねんな、多分。まあ、行け、行って前。パンパン打たれんねんけど。で、ここをジャンプで回避。ここどうすんの？ここで一旦、なんか。で、こうか。やめろや、やめろ。もうなんちゅうことするの。ワンコ、いや、ワンコ早え、ワンコ早え。バイバイキー。どうしたいの。酸欠で死ぬのこれ。またこれ浮かびたくない。あー、なんか酸欠っぽい、酸欠っぽい。うちゃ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 、死んだ、死んだんだが。ちょっと、そう、俺が一体何をしたっていうの。そんなに、ここはあれやな、息止めていくんやな。そんななんか重大な秘密をさ、知ってしまったかのように執拗に俺を殺そうとするわけ。意外と息止めんの短かったな、この子。もう、
もうちょい頑張れんか、なんとか。どうしようかな。この電気、懐中電灯のあるところは潜る。ね。で、懐中電灯の範囲以外はアップ。そういうことか？そういうことっぽいな。豚死んでる。いやー、ここ泳ぎたくない。こんなとこ病気なりそう。うわー、引かれそうな予感がするん。大丈夫かな。横断したけど。でっていう、これもいいんか、言って。ジャンプ？それかすり抜け？すり抜け。これは見つからないでしょう。今フラグ立てたかな俺。この子はどこに向かってるんでしょうね。一体全体。なんか逃げようとしてんのかな。どっかから。まあ、明らかにも山から町に行ってる感じするんだよね。なんかその辺の謎も分かってくるのかな。いっぱい豚死んでる。なんかやばい病気とかがさ、なんか蔓延してる町みたいなんじゃないの、もしかして。お？ほう。あかんのか。なんか、ひよこが追っかけてきてんねんけど、かわいい。ひよこかわいいんだけど。でも、このひよこが実は豚殺してる、すごい、凶暴なひよこやったらどうする？ 俺を今食いに来てたら いろんな可能性があるからね。あんまり見た目に騙されてはいけない。この辺りかな。で、まあ、これはこうね、リトルナイトメアで培った。これどうしよう、ジャンプでいいのかな、話す時って。はいはい、掴んだ。あ、危ない危ない。さて、餌がもう見るからに餌があんねんけど、行くか。まあまあ、とりあえずね、とりあえずどういうことか気になるやん。行けないからスイッチ入れましょうって話でしょ。見つかるで、こんなんでも掴んでグイッ。は？なんか足らん？スターター。見つかりそう。オッケー。エンジンかかった。で、エンジンかかった上で、レバーオン。多分なんだろう、藁の束を落としたんやろうけど、当たってないけど、風圧が足りてないんやけど、これ落としたいんでしょ、多分。このなんか、取り出し口みたいなのが、もうちょい向こうよ、あー、ん？わかった。ネタが足らへんねん。吹き出すネタが。せやから、これ開けて、なんか伐採 待ってくれてた。
伐採しに行かなあかんのじゃん、あのトウモロコシみたいなやつを。なんて手間のかかる、はしご見つけた方が早いんじゃない？そんなわざわざ収穫までしてほんま？どの辺のやつ？どの辺飲んでもいいの？捕まれへん、捕まれへん、どっか捕まれるとかある？この辺り伐採できそうやけど、え？違うの？俺の言ってたのと。今ちょっとしゃがんだな、なんか知らんけど。しゃがんでどうすんの？はあ、入んの？え、伐採する話どうなったん？え、は？は？何を何を、なんかシフトチェンジみたいなのできんねんけど、これドムの顔みたいやけど、これどうしたらいい？ドムの顔何やろ。こっち行きまして、写真現像できるプラネタリウムみたいなの、うわ、怖っ、壊しもうた、えらいこっちゃ。え、やっちまった、やっちまったんじゃない、直されへん。でこれ、え、ここに電気を、え、なんか意味あった今の。ドムの顔何も変化ないで。はあ、今のプラネタリウムみたいな、なんやのなんかね、黄色いコードみたいなの出てんねん、ビューンってビューンって。でこのコードが上に行ってんだよね。で行くとこっちに何かある？もう一回戻るんかな？あれでパワーアップしてんの、もしかして。な、落ちそう。大丈夫？うん。めっちゃひよこが。ひよこやっぱり。あれちゃう、捕食者じゃない、俺を狙ってるんじゃない、あのひよこは。え、何の意味があったんやろ。一つ考えてるのは、あれをすることによって電力が若干余裕が出たから、この粉の吹き出すパワーが上がるっていう説があるんですけど、あるんですけど、ほんまか？違うよな。違うよな、そんなんありえへんやな。やっぱちょっとあれだな、謎解けてないね。入ってきよった、入ってきよった。いやー、ひよこかわいいな。あれじゃない、俺のことを親と思ってんのかな、もしかして。もしかしてお前ら、お前らさ、ここに吸い込まれて、あれに噴射されてこいみたいな、そういうえげつないことを俺は
しないといけないのか、もしや。ほら吸い込まれていってるもん。なんかお前らか、もしかしてお前らか。お前らを玉にして、なんかこうおびき寄せといて先に行って、ちょうど来たあたりでスイッチオン。あ、ちょそうそう、マジでマジでそんなことさせんの、やばい。ごめんな、君たちのことは忘れないから。よし、こんな謎解きある？普通。かわいそう。当たってる。これ謎でもなんでもないやん、こんなん。ギャグやんか。